前回のあらすじ、実家に生後3ヶ月の秋田犬がやってきた。秋田犬のことちゃんは生後3ヶ月ながらもなかなかのサイズ。まだ子犬のことちゃんはこの数ヶ月で一体どんな成長を遂げていくのでしょうか。おはようございます。かわいいね。今日もお前はかわいいな。みっこにゃん、またちょっと痩せた。みこにゃん、チオス、おいっす。こんにちは。でかくね。でかっ。こんにちは。よし、舐める。めっちゃ舐める。でかっ。でかくね。ベロベロ。お手してくる。ベロベロする。1週間に1キロずつ増えてる。マジで？今13.2キロ。ベロベロする。ベロベロする。好きだから人。そうなの？ならよかった。シャープしたばっかりでね、いいの。そうね。ふっささ。かわいい。1ヶ月愛されてきたんやな。抱っこして。すごっ。抱っこできるの？抱っこできるよ。おお、でかっ。合ってるこれ。人形じゃん。口の中にココちゃんの手が入った。すごい。舐め方がえぐい。こんな横着な子やったっけ？めっちゃ面白い。スリッパ。それ俺のスリッパ。これ俺すげえ顔。俺のスリッパだよこれ。まだでかなるぞこれ。でしょう。だってこれの倍ぐらいになるでしょ。トイレがでかくなっとる。前のトイレじゃ全然入らない。やっぱり可愛いね。よかった。なんか来たけど誰お前怖いんだけどって吠えられたら吠えてはいるけど、あんよでかいなあんた。うわでかんよ。お母ちゃんが一番好きなやろな多分。加藤ちゃん。結構立派なワンワンだよもう。でこれで成犬じゃないんでしょまだ。まだ4ヶ月。4ヶ月のサイズじゃないよ。うわーかわいい。ことちゃん。全然俺のこと気にしない。おお、犬、ボール、犬ボール。よし。こと絶対持ってこんないよこいつ。本当だ。絶対持ってきてくれんね。はい。興味すぐ失うからこいつ。秋っぽいな。もう一回みたいな顔してる。まだパピーですか？こいつ将来番犬にはなれんのちゃう？ちょっと噛まれて疲れたな。一旦休んだろかな。休ませてくれへんの？でもええで。手が本当にでかい。これ肉球よ。ほら肉球。あと結構爪が立派だね。だいぶ爪が鋭くなったね。なんか雨の日でも散歩するんやて。家に帰ってきた後に雨の日に散歩したらしくてさ、玄関入った瞬間に濡れた犬の匂いっていうのをよくわかる。うわー、そういうこと？すごいね、臭い。なんかうわ、これが濡れた犬の匂いか。濡れると臭い。やっぱお主獣やったんやな。かわいい。お手手、はい、ゲット。ゲット。はい、ゲット。うわー。くしゃ。絶対疲れてるよな。疲れてる顔してんな。もう何もかもが止まった顔してるもん。そう、終わったなみたいな顔してんな。じゃあそう休ませてありますか。休ませたらもう何も勝手に俺らが触ってるだけなんだけど、ちょっとでも顔つき成長したね。こうやって見ると中学生になったみたいな。顔がシワシワって感じなんで。シワって。ことちゃんはあれだな。また1ヶ月後2ヶ月後どうなってるか楽しみということで。どうしたそれ。もうちょい触ってほしい顔なんかお座りしてる。ちょっともうちょい触ってあげた方がよかったそれ。なんとも言えねえ顔してる。バイバーイ。ここにアニマルセラピーがあると聞いてやってまいりました。でかくない？でかすぎ。でかっ。めっちゃ喜んでる。めちゃくちゃでかくなってない？恩師。めちゃめちゃ喜んでる。本当？喜んでるのこれ。でっかんよ。これカメラ。でかい。今体重何キロぐらいなの？めっちゃ。これ食べ物じゃない。19。3ヶ月くらいからもう倍になってんじゃん。今生まれて何ヶ月やったっけ？6ヶ月。6ヶ月。まだ大人サイズじゃないこれ。まだ。手びちょなんやけどかわいい。嬉しいね。相変わらず耳ピヨピヨ。ことちゃんマイペースやね。なんやかんや。かわよ。お客様かゆいとこございますか？じゃあちょっと怖くてよ。めっちゃそっち見に行こうと思ったらめっちゃカメラ目線サービスしてくれるんだけど。みくちゃん元気？犬がおるし。僕どこにいればいいんですか？みたいな。かわいい。ミコはもうヨレヨレです。みこちゃんはもうおばあさんやでな。あとはどこまで元気に生きてくれるかやろ。食べるけどね。でも食べてる分にはありがたいね。でもうんこも垂れてるしね。人間の年寄りと一緒や。かわいい。丸くなってる。ここもともとだってここ分けてたじゃんね部屋。これね、ことを出すときにこう。もうそもそもここのドアからだとしんどいのか。一応デフォルトはこっちなんだ。でっか。パ
ピまだパピーです散歩行った時にするとまだパピーちゃんだよねとか言ってーわかるんだ。幼さが出てるよねまだふわふわのいやでもめちゃくちゃでかいな。お隣失礼します。よし、でっか。ごめん、尻尾踏んじゃう。どうしたの？あ、かわよ。噛みついてるね。舐められてはいる。これいいな。お股舐めてる。毛も程よくやわごわみたいな感じ。あんよあんよ。肉球もちょっとちょいバリ方みたいな感じ。なんぬくた。今日寒いからさ。かわよ。やっぱワンワンはちょいやっぱ獣臭い感じが。あなたばっかりだぞ。それでもやっぱねするねと思って。今ガサガサにこいつなんか おやつ出てくるんじゃねみたいな感じ。君ほんと相変わらず食いじゃはっとんね。あ、でもなんか昔より耳ちょっとぽよぽよだけどしっかりしてきたね。でももうあげるいいよどうやってあげんの？別にはい食うの好きやな相変わらず。食うの好きなんて食わせるの好きなんておかしい。あ、そういうこと？でもこの前ね犬祭りに連れてったら犬祭り？どういう祭り？犬のいろんなもの売っといたああ、そういうことね。でうなぎの頭うなぎの頭。を乾燥させたやつ向こうで3つもらったやつなのそれをあげたら下痢あ、合わなかったんだ。うなぎの頭本当だ。見せてもらったもうないもう今日いっぱい食べたうち来た時こんなもんだよ。うち来た時のサイズ半分くらいやね。体重倍になってるから。ここがめっちゃ長くなったで長くなったね。どう長くなっただけじゃやっぱね太いよ純粋に。アニマルセラピーいいよね、ことちゃん。あー、ことちゃん。あ、ふんふんしてる。かわいいふんふんしてる。猫ちゃんと違っていろんなとこ触っても全然怒んないね。可愛いけど強烈だね。こんだけでかくなるとまだ大きくなるんでしょ。もうちょい。確かにこの辺ちょっと毛まだポワポワしてる感じだよ。だからこの辺の毛が完成形でまだこのお尻のあたりのポワポワはまだちびちゃんの頃のやつってこと？でっかくてもまだ子供やもんな。愛嬌ある顔やな。かわいい。美人やんこうするとすごい美人綺麗だ確かにこれかわいい。めっちゃ綺麗だからでか尻本当にここの毛だけポワポワしてるんだよな。寝たいんだから触らんといてくれるみたいな顔してる。もしかして 4,5 ヶ月前こんな感じな構図の寝てるやつ姿撮ったけどもう見る影もないくらいでかい。でもなんかうちに慣れましたって感じだね。前は一生出すとペロペロしてたけどペロペロしてもしょうがないっての分かってきたのか、なんか数ヶ月前と違って一生ペロペロしなくなった。最初はペロペロするけどあもういいやみたいな眠いんやなこれ。構うなって。ごめんね構ってばっかで。でも構っちゃうからね。チャンネル登録してくれ高評価もしてくれチャンネル登録してくれコメントもしてくれ